体ゲップ。体ゲップはちょっとした。もういい？もういいの？もういいの？あ、この端末ぶっ壊していいからダメに決まってるでしょ。細川の遺族にお願いして借りてきたんですから。ニカはまだ気づいてないでこっそり。大丈夫？少々な。初粉ミルク。初じゃないよ。1ヶ月ぶりぐらいね。実家でも飲んでたし。実家でも2週間検診後ぐらいから飲んでないでしょ、1回も、確かに。じゃあ1ヶ月ぶりの粉ミルク練習。泣きそうだ。え？これ傾けすぎると一気に寝そうじゃん。ミルク全部飲んだら寝た。口そのまま。